それはほんのちっぽけなものだったのかもしれない。でも俺は助けたぞ。ちっぽけだろうがなんだろうが、一人分の世界を救った瞬間ってやつを目撃したことがあるさ。世界を救ってやるなんて思っているけど、この世界は守れない。そんな野郎に救われなければならないほど俺たちの世界は弱くなんかない。ついて